実はいびきをかいて寝ていても体は休めていない。むしろ眠らずに全力で運動しているようなものだ。いびきをかく本人ほど熟睡しているつもりである。だが実はいびきは異常サインだとも言える事態なのだ。いびきは狭くなった気道を空気が無理に通る時の振動音。このため脳は呼吸の異常を察知し続けるのである。危険を察知した脳の指令で身体は戦闘モードに移行する。自律神経はフル稼働し、心臓と身体に負荷をかけ続ける。心臓は酸素を全身に送ろうと必死に心拍数を上げる。交感神経が優位になり、心身は全く休まらない状態なのだ。日中の強い眠気や倦怠感に君は心当たりがないか。その不調、もしかすると夜のいびきが原因かもしれない。実はいびきを放置するとさらなる健康問題につながる場合もある。研究では高血圧のリスクが約2倍になるという報告があるのだ。たかがいびきと軽視する君の睡眠は本当に大丈夫か。一度自分の体と向き合ってみよう。